こんにちは、高木です。今日は2022年一発目の動画ということで、皆様明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今日は久しぶりのドライブなんですけど、今日も何か美味しいものを食べに行ったり、あと島根県の出雲大社に初詣をしに行こうと思ってますので、のんびりドライブ楽しんでいきたいと思います。今日はね、雪が降ってるんですけど、まあ雪の景色も楽しみながらドライブしていくっていう感じですかね。それじゃあ新年一発目、走り始めドライブ行きましょう。はい、スタートしました。今日は岡山県の津山市あたりからスタートです。岡山の南の方は雪があんま降らないんですけど、こう北に上がっていくにつれて雪が多くなってくるんで、今日は雪景色も楽しみですね。はい、皆さんはお正月はいかがお過ごしだったでしょうか。僕はというとですね、やっぱお正月は美味しいものを食べたりとかね、餅を食べたりとかして、結構僕もこう冬仕様になってますけど今日も懲りずに美味しいものを食べに行きたいと思います。ダイエットはいつも明日からです今日は国道179号線、岡山の鏡野とか奥津っていう町を抜けて鳥取県の倉吉を目指していきます。この辺りはまだウェット路面なんですけど、途中人形峠っていうのを越えていくんで、その辺りは雪景色が見られるんじゃねえかなと思います。ね、目の前山がそびえ立ってますけど、それを越えていくイメージですかね。今日ものんびり走っていきましょう。道の駅奥津温泉で少し休憩してました。ね、この辺りまで来るとすっかり雪の景色でね、散歩している犬も真っ白ですね。はい、でここの道の駅にね、なんか可愛いキャラクターがいて、ね、おお犬が元気だな。犬にめっちゃ吠えられてる怖いすいません、真っ白いのにボッケー吠えられた何だったっけ。あ、そうそう、この道の駅ね、すごいなんか可愛いキャラクターがいてね、ね、これは押さねはいけんなって思いました。はい、そんなこんなですけどね、これから倉吉の方へ向けてさらに北上していきます。僕はね、岡山に住んでるんで、まあ、この辺りの景色も見慣れてはいるんですけど、でも冬になるとやっぱ景色変わってきますね。冬のドライブを楽しみながら順調に走っております。通りを越えていきましょう。はい、この辺り峠の頂上付近でしょうか。だいぶね、道がこうガタガタしてて走りにくいなって思いながら走っておりますね。途半車線なんかもあったりして、 FR の Z には少々厳しいコースになっております。まるでオフロード走ってるみたいなガタガタしてる道端の雪も結構積もってるね。1m50cm とかもうちょっと積もってるかな。結構雪が積もってますね。はい、慎重に下っていきましょう。さあ、倉吉の町まで走ってきました。久しぶりに見る街中にちょっとホッとしてますけど時刻は11時です。まあ、ちょうどお昼の日なんで、これからご飯を食べに行きたいと思います。国道179号線から日本海側沿いの国道9号線目指して走っていきます。次は目指せお昼ご飯です。よっしゃ、ご飯屋さんに到着です。僕がよく来てるところなんですけどね、こちらの日本海の海さんです。こちら海鮮系の料理を提供しているとこですね。海鮮の食べようかなそれじゃあ早速ご飯を食べに行ってきます。よっしゃ、行ってきます。お食事処海さんで鳴石丼食べてきました。こちらエビが入ったお味噌汁と、あと刺身とモサエビが乗っかった海鮮丼のセットです。美味しそうですね。それではいただきましょう。こ
この海鮮丼は横から見ても分かるように結構な量の刺身とモサエビが乗っかっていて、非常に満足度の高い海鮮丼になっています。美味しいです。でご覧のように刺身を2枚一気に食べたりなんかしても意外とね、こう刺身が減らないっていうぐらい結構な量がありますので、特に僕みたいな食いしん坊にとってはとてもいい海鮮丼になっております。美味しいです。で刺身の下は、海苔とあとタレがかかったご飯がありますね。このタレも結構刺身と相性が良くて、どんどん食べ進めることができるっていう、そういった海鮮丼になっています。美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、食事どころの海さんでした。訪れるのが3回目ぐらいかな。でいつも頼んでるなりし丼っていうのを頼みましたけど、今日はね、なんか甘エビ丼とかあとカニのやつがなんか1200円でお買い得になってて、そういうのもね実は食べてみたかったですねいやなかなか来れんけ、ついついいつも食べてるやつにしちゃったけど、ほんとねいろんなこう魅力的なメニューがあります。はい、地元の方も結構来られてましたね。はい、いやー本当にこの山陰のね日本海沿いっていうのは美味しい、こうやっぱ魚の美味しいお店が多いですよね。ドライブもしやすいし本当にいいところです。さあ、ご飯も食べたところで今度は出雲大社に初詣に行こうと思います。こっから出雲大社まではだいたい100キロぐらいらしいですね、あの Google 先生によると。ですがこの辺りはバイパスも整備されているので、まあ2時間とか2時間半もあれば着くと思います。よし、早速それじゃあバイパス乗って出雲大社目指して走っていきましょう。はい、鳥取から島根県に入りました。今島根の松江の町かな、走行中です。で、ご覧の通りですね、雪はすっかりなくなって走りやすいドライ路面になってます。これから国道9号線引き続き走っていって出雲大社のある出雲の町を目指していきます。ほんとね山陰はドライブがしやすいよ、スイスイ走ってます。よいしょ、結構走って到着しました。出雲大社です。時刻は17時前ですね。休憩しながら来たらもうこんな時間になってしまいました。日帰りの予定なんですけれども今日はハードな新年明け嫁ドライブになりそうです。さあさあさあ、到着しましたので初詣に行ってきます。よいしょ、外がめちゃくちゃ寒そうなんですけど、うわー気合い入れて行ってきます。外はめちゃくちゃ寒かったですけど初詣行ってきました。出雲大社です。いつ来てもこのしめ縄すげえな、立派じゃなと思いながら、はい、来ています。で今日はおみくじを引こうと思ってたんですけど、もう時間が遅くてやってなかったんで、おとなしく帰ることにしました。あまりに寒いんでね、このあったかいほうじ茶を仕入れていますね寒い時はやっぱあったかいに限りますね。あーサビー出雲大社に行ってきました。ちょっと時間が遅くておみくじやってなかったんですけど、まあその代わりお賽銭入れてお願い事をして帰ってきました。めちゃくちゃ寒かったです。いやでもね、最近はこういう神社みたいなところに行ってお願い事をするのも悪くないなって思うようになりました。なんかねこう神聖な空気の中歩いていって、こうお願い事をするとね、普段自分がどんなものをこう願っているのか、こう浮かび上がってくるような、そんな気がするんですね。はい、皆さんもねいいことがありますように。はい、はい、そこでですね、皆さんにご紹介したいものがあるんですけれども、こちらはですね、幸せを呼ぶかもしれない猫でございますね。はい、こちら、ご購入いただいた方からの声も届いているんですけど、
ね、今晩の夕食が豪華になったとか、恋人ができそうになったとか、そういう嬉しい声が届きそうになっておりますのでね、よかったら購入してみてください。こちら子供にもすこぶる人気ですからね。はい、概要欄にリンクを貼っておきます。さあさあさあ、こういった茶番はいいんですけど、そろそろじゃあ帰りますか。結構走ったな。200キロぐらいだね。さあ往復さらに200キロ走っていきますか。気合い入れて走っていきます。よっしゃ、初詣でも終わったことですし、それじゃあ帰っていきましょうかね。帰りはね、バイパスみたいなのを使って一気に岡山まで走っていきます。それじゃあ行きましょう。帰れそうです。今日は新年一発目から結構長距離ドライブ、400キロから500キロぐらい走ったんですけど、まあいいドライブができたかなと思います。今年もいろんなところにドライブ行って、いろんな動画を作っていこうと思ってますので、今年もよろしくお願いします。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。